さんのお芝居いつも参考にさせてもらってます。お誕生日おめでとうございます。明日もいい一日になりますよ。タスクにサッカー部勧誘されたんだけど、あんたがマネージャーやるなら入ってもいい。あんたと寝たい。高藤さん、おめでとうございます。画素した店員物語、そろそろ考えていきたいっすね。あれ、まだ起きてんすか？睡眠は大事っすよ。人のこと言え。タスク、おめでとう。リアルサッカーは勘弁だけど、ウイニレの新作仕入れたから一緒にどう？もう寝た方がいいんじゃない？あれ、タスク、誕生日おめだよ。私最近狂言も気になるね。一緒に感激してほしいよ。夜更かしは我が国の。タスク、誕生日おめでとう。あの寝太郎の運搬は大変だろうけど、まあ頑張って。はい。タスクさん、誕生日おめでとう。今年こそ舞台であんたを超えてやる。眠れなくなることくらい俺にだってよ。タスクの誕生日か。筋肉量が減る食べ物とかないわけ？プレゼントしたいんだけど。天魔の寝言が。タスクさん、お誕生日おめでとうございます。いつかタスクさんの王子様姿見せてくださいね。タスクの誕生日だ。俺の三角の筋肉でお祝いしてこよう。昨日の三角。タスクさん、おめでとうっす。サプライズ肉体改造大作戦、引き続きトレーナーよろしくです。あれ、眠れないんすか？誕生日おめでとうございます。タスクさん、今日くらいはサッカー付き合ってもいいっすよ。おいおい、夜更かしが。おめでとうっす。
タスクさんと組んでストリートアクトするの勉強になってありがてっす。まだ起きてんのか。タスクさん、おめでとうっす。ハロウィンで一緒にステージに立てたこと一生忘れないっす。タスクさん、おめでとうございます。次の試合の時はサッカーボールのキャラ弁作っておきます。子守歌。高藤おめでとう。芝居のために体幹を鍛えようと思うんだが、いい方法知らねえか。お前疲れてるんじゃなく。タスクさんおめでとう。タスクさんのためにフットサル大会開くってよ。頭数揃ってると燃えるよな。夜更かしはほどほどにしろよ。同じ板の上に立ったあの日からずっと俺の憧れだよ。誕生日おめでとう、たーちゃん。もう遅いですよ。誕生日祝ってくれてありがとうな。ちなみに、にゃんにゃんにゃんで猫の日生まれだな。俺は犬派だ。眠れないのか。タスク、誕生日おめでとう。いつも俺を運んでくれてありがとう。これからも運搬よろしく。タスク君、誕生日おめでとう。たまには私をサッカーに誘ってくれてもいいのだよ。眠れないのかい？仕方ないね。タスク、誕生日おめでとう。不器用なタスクが僕は大好きだよ。いつまでもそのままでいてね。眠れない。高藤、誕生日おめでとう。早朝の稽古、よければ俺も参加させてもらえないだろうか。随分と夜を。